熱海市の親水公園では熱海スプリングマーケットが4年ぶりに開かれました。高校生による和太鼓やエイサーの演奏も披露され、イベントを盛り上げました。フリーマーケットや伊豆地域の特産品の販売、焼きそばなどのフードコーナーもあり、訪れた観光客らが買い物や食事を楽しんでいました。